ナルトが暁の各図を倒し、その成長ぶりを周囲に知らしめた時、オロチマル一味にも大きな変動があった。サスケがオロチマルに対して反旗を翻したのだ。三代目ホカゲに両腕を封じられ、著しく弱体化したオロチマルとは逆に、サスケはオロチマルを凌駕する力量を身につけていた。オロチマルはもはや不要。そう考えたサスケは、オロチマルの力を取り込んで自らのものとするため、強靭を突きつける。いつかこの時が来るとは思っていたわ、サスケ君。もうあんたに教わることは何もない。俺にとってあんたは用済みだ。ここで始末する。よし、オロチマルはあんたは俺より弱い。言うじゃない。うわ、最悪。どうだいっす。オロチマル、あんたは俺より弱い。勇者、うちはのヒーロー効果。ひよっこじゃなきゃ手に入りそうになかった。イタチが無理だ。だからひよっこの俺を狙ったんだ。だが、所詮あんたには無理な話だった。ウチハの名を超えるどころか届きもしない。どんな天才もいくらあんたでウチハを前にすれば凡人になり下がる。オロチマル、あんたじゃ俺に勝てない。もはやくそ、俺の体を手に入れることなど不可能。ここまで私をコケにしたのあなたが初めてじゃないかし。はい。はい。くらえ。どんな天才もウチハの前では凡人になり下がるのさ。血を這いずる蛇が空を飛びたいと夢見たところで、所詮無理な話。それでもどうにかしたいと巣の中のひよっこを狙っていたお前が逆に狙われていたのさ。これから空高く飛び立つ鷹の目にな。こんなことがあってたまるか。私は不死のオロチマルだぞ。こんなところで私はこの世を解き明かす者、全てを手にする者。私はお前の力、俺がいただく。そうね。オロチマルはサスケの動力に敗北し、全てを乗っ取られて消滅した。長い至福の時を終え、ついに復讐者サスケが動き出すのだった。ああ、まあやっぱこんなもんだろう。